座るんですね。スティーブン、バーバラ、ありがとうございました。非常に良い形で始めてくださったと思います。おっしゃるべきことをきちんとおっしゃってくださいました。まあ、こうして参加することができて大変幸甚に存じます。まあ、ですのでまあ西園寺家の皆様、ご招待くださったこと、そしてこのような会を催してくださったこと、しかもエネルギーを持って開催してくださったこと、本当に感謝申し上げます。私何も特に準備はしていないんです。と申しますのも、この質問を何回も目を通しまして、まあどれに答えようかということがなかなか決められなかったわけです。しかし皆さんとこうしてお会いしまして、皆がサポートをしてくれるということが分かり、何を言ったらいいのか分かってまいりました。しかし、まあ何を言えばよいのかというのもまだ分かりません。私の心の本当に奥底から湧き上がってくることを申し上げたいと思っています。先ほどこの質問について再びおっしゃってくださいました。そして一つ驚いたのは、私はこの女性性と男性性、自分の中の男性性と女性性のバランスを取るために何をできるのか。私は女性として生まれたことを非常に感謝しています。まあ、常に女性であったわけですけれども、その女性性というものを常に私の奥深くに抱きながら生きてまいりました。そして世界のために私がすべき仕事をするときには、単なる女性性だけではいけない。まあ、つまりこの女性性に対して今現在思っているようなこの浅い考えだけではいけないと。つまり私にとって女性であるということ、まあこれいろいろこの五感という形で語ることもできるんですけれども、そうではなくてもっと多くの感覚で語りたいと思います。この女性性と男性性という原則、女性性というのは、女性というのは、また神聖なる女性性というのは、よりこの受動的であって、男性性の方は能動的。まあ、私にとってはこれは旅路となるわけです。つまりこの静止している、受動的であるということから、まあつまり私の女性性から始まって、それを高めていくということ、今でもまだ継続中なんですけれども、自分の中のエネルギーは感じることができます。今でもエキサイトメントも、そして愛も、まあしかし同時にこの恐怖のエネルギーも感じることができるんです、今この瞬間にもです。まあしかしだからといって言うべきことをやめようとは思いません。というのも、私たち一人一人が、まあ、本当に自分らしくあり、そして言うべきことを言うということがとても重要だと思うからです。単に怖いからということでやめてしまわない、この神聖なる、私の中の神聖なる女性性と、それから男性性、これを皆をサポートできるような形で発言すべきだと思っています。これを繰り返し経験してまいりました。ですので私が実践する中で、常に私のこの性格の中にも能動的なものと、そうでない部分、やはりこの静止した受動的な部分があります。まあ、しかしながら今まさに何をすべきかということを常に考えるようにしております。常にそれを実践しているんです。それによって私の神聖なる女性性と男性性を調和の取れた形で発言できるように、それが本当に調和が取れているときは私自身が分かります。見えるんです。同じことが皆さんにも言えると思います。この神聖なる女性性と男性性、それを恐れによって汚染されてはいけない。もちろん恐れるというのは、それは自然なことです。あるいは他の人たちより自分は劣っているんだと、それもまた恐れの一種だと思います。
ああこれは恐れだと、これは本来の私ではないと気づくんです。私はこの部屋にいる他の誰とも平等だと、等しいんだと、この地球上の誰とも私は等しいんだと、平等なんだと常に思う。しかしこの恐怖、私の恐怖心というのはそういうふうには感じていないんだけれども、私に恐怖心があるときはそのように感じさせてくれないんだけれども、でもそれは真実ではないんだと、他の人よりも劣っているというふうに思ったときは、まあ私の時間もう終わりなんですね、もう夢中になって話したので気がつきませんでした。でも私、皆さんとこうして私の考えを共有すること本当にエキサイティングだと思っております。まあこれとっても重要なことだと思うんです。すなわち恐れの感情が浮かんだときに、あ、これは恐れなんだと認識して、それに支配されないようにする。そしてこの恐れに支配されて何かをしてしまわないようにする。そうではなくて本来すべきことをするんだと、この愛に満たされて、そしてこの愛とパワーというのは同じだと思います。外部的なパワーではなくて、誰かがその男性的なエネルギーを使って他の人を支配するような、そんな時に使うパワーの話ではないです。私が言っているのはそうではなくって、もう世界にある何事も変えうること、それは愛とパワーだと思います。もう愛から起こった行動なら何でも変えることができます。私はだからもう本当にこういうことを言わせてくれてありがとうと感謝の気持ちでいっぱいです。ありがとうございます。